いやーもう2月になって暖かくなるかなと思ったけどね。いやー皆さん2月になってちょっとだけ暖かい日が来たり来なかったり寒かったりしますよね。まだまだ夜なんて寒いよね。したいくんもこのね寒さでねいろんなとこが縮こまっちゃってるよ。心も縮こまっちゃってるよ。どうしたの？こんな時はねやっぱ冒険をしなきゃいけないんだよね。冒険ね、そう、あの冒険をしようじゃないか。おでんの冒険をしようじゃないか。ニューウェーブおでん第2弾、ね、やるよ。はい、うん、前回の第1弾で使った具材、かわいらしいですね。マルシンハンバーグが1位、しいたけが2位、3位がマッシュルーム、4位がベーコンという順位になりましたね。さあこっから次の食材をやるということは、またまたあんまりおでんの具に使われない具を使っておでんを作ろう。やってみよう。さあまあ前回と同じでベースはこのね7種のおでん。これすごいですね。さすがにニューウェーブだけだと寂しいからね。美味しそう。ビーンガシャーン。はい、今回の具材はこの4種。どれあれ。じゃーん。おーラディッシュ。ラディッシュ、ね、なんだろうね、ラディッシュ。西洋人参だっけ、なんだっけ。スタイ君食べたことないんだよ、ラディッシュ。スーパーにあったからね、んちょっと赤くて綺麗だなと思ってね、うん、かわいい感じ。これをね入れたらどうなるかな、ね、ちょっとこれ楽しみだね。玉ねぎも入れていくよ。これ4分の1カットのやつ ね、 分の1これね、バラバラになっちゃうから後で細工しよう。そして魚肉ソーセージーこれもね、まあ入ってるようで入ってないよね、うん、なんか逆に魚肉ソーセージなんか入れんじゃねえって怒られそうだもんね。そして手羽先、逆だね、生の手羽先を入れてったらどうなるかな。まあまあ大体味は想像できるけど、おでんにはあんま入ってないよね。さあじゃあこっからロボットよろしく。ウィーンウィーン。はい、皮むいていきます、はい、あ、もうねこれなんかポロって取れちゃうんだよね、うんうん、皮むいちゃおう、むいちゃむいちゃおう。玉ねぎはねそのまま入れたらとんでもないことになっちゃいますから、ね、まあこれぐらいむいちゃって、これねほんと絶対ばらけるはずだから、つまようじ、ん、で刺していきましょう。はい、2本でブソッブソッといきますね。ザクほらもう取れない、もう乗り物のように突き抜けたね。これで OK でしょ、うん。はい、ラディッシュ、なんか、ね、なんかドラゴンボールに出てきそう。れこれは葉っぱと根っこ切ろっか。おしゃれ、なんか葉っぱと根っこ切ろうよ。え、あ、びっくりした。こんな感じ。718円もするのかと思いましたけど違いましたね。こんな感じでこう、ラディッシュじゃなかった、ナイフでした。ほい、いや切れるな、スタイクナイフ。ちょっと1個だけ葉っぱ残したやつ食べてみようか。何せラディッシュ食べたことないからね。はい、魚肉ソーセージー、死体破れ、はい、わあ、またすごい気持ち悪い。気持ち悪い。こんな感じで切って死体むき、ビロロロロロン、あら、すごいとこについてる。で、まあまあそんなに食べないからこんなもんでいいか、半分このまま食べた方が美味しいね、本当に。で、まあちょっと斜めに切ろうか、斜め切り2本でいいよね。はい、下ごしらえ準備 OK、 これをおでんにしていくとどうなる、ワクワク。それではカモーン。はーい、魔法の箱3号機こと多機能炊飯器、2回目の登場。私初めてです。さあこれはね、ご飯も炊けるし煮物もできるし蒸すこともできるっていうね、本当にね素晴らしい魔法、これこそ魔法の箱なんだよ。ヨーグルトもある。はい、それでは剥いてく、死体破り、もう慣れてきましたよ。気持ち悪さに。そして今のこのおでんはもう5分ね温めればもう完成っていうものなんで、まずこの中の具材を取り除いて後で入れます。ちくわ、さつま揚げ、ベーコン、ごぼ天かな、入ってんだ、こんにゃく、すごいいいですね。これこれで7種ね、これを後で入れます。500ml ぐらいお水足します。はい、じゃーん、おでんの素も入れてくよ、ね、前回半分使ったから残りの半分入れてこう、うん、これ足していい感じにね
疲れようにするわけですね。はい、それではニューウェーブ食材たちを突っ込んでいく、食材によって入れる時間って違った方がいいんだけど、下行くそんなの分かんないから全部同じ時間で突っ込んでいくよ。玉ねぎさん行ってらっしゃい、ラディッシュさん行ってらっしゃい。可愛いよねラディッシュって、なんか本当に葉っぱ付きのも入れます、そして手羽先行ってらっしゃい、美味しいスープができそうだよ、行ってらっしゃい。そして魚肉ソーセージ、ま、いってらっしゃい。こんな感じになりましたよ、クロス。はい、今回は45分煮込んでいこうかと思います。前回は1時間煮込んだんだけど、そんなに煮込まなくてもいいっぽいから、すごい、ね、まあ45分でまずは様子見よう。それではいきますよ。まずメニューを、メニュー予約でいいのか。はい、煮物にします。使い方がわからないお姉さん。はい、そしたらスタート。今2時間って書いてるから、1時間15分のところで一旦止めるよ。はい、15分ね。ここ1時間44分ってことは、まあ15分経ったんだよ ね、 15分経ちましたね。安いからね、やっぱね、2時間煮るってもう決めたら2時間煮ちゃうんだよね。うん、うん、本体はあったかいね。ただ落としな、ホットになっちゃうよ。ここのねとこもね、あんま湯気っぽくないかな。あ、ちょっと危ない、ちょっとおでんの匂いするかな。あ、危なくない。まだまだだからね、煮えてないよね。そっか、まだスタートですからね。開始約20分で匂いが、おでんの匂いがしてきたよ。早い。これ落としてないけど中でじっくり煮込まれてることだね。あれが怖い。はい、あと15分になったんだけど、ほんと静か、いやー、これ寝れるよ、したいくん。ここでここで、まあほんのりここで湯気、熱っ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 、熱いよ、ダメだよ。ここは結構熱いね。しないでください。まあ大丈夫、うん、したいくん信じるよ。前回できたしね、したいくんは。熱いところが好きですからね。15を刺したってことは45分経ちました。すっごい静かすぎて怖いよ。なんかいつも違うよね。でもオープンするよ。オープン。どうなの、トウ、おひょ、わー、なんかそう、おー、どう。そのままなんだ。言ってるね、グツグツね。グツグツしてる、静かにしてた。それではここに避けてた具を入れていきます。うんうんうん、投入して、あ、もう戻します。大根とかすごいやわやわなんですね。後入れしないと溶けちゃうね、これね。じゃんじゃん。はい、そしたらこれを1時間冷まそう。冷ました後もう一回沸かしたら完成。それでは閉めるよ。なんかパコン、知らない作り方してる。1時間後の世界にいざなうよ。せーの、おほほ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 。はい、それではね、1時間冷ましましたよ。さあ、ここで一回煮立たせて完成、スタート。さあ、それでは煮立った世界へどうぞ。はい、それではそろそろいいかな。オープン。ビシュッ。普通に美味しそう。はい、軽く煮立ってるね。美味しそうですよ。軽くね。やっぱね、すごい時間かかるね、これ煮立つのにね。うん、すごい。まあ、とりあえずこれでいこうよ。おしゃれじゃない？ということで、まずはお出汁をね。今回のお出汁の味はどんなですか？熱いじゃないこれ。なんかちょっと野菜チックなコクが出てる。やっぱり、うん、いつものおでんと違ってなんか深みがあるよ。え、コクがあるみたいな。よし、取り出そう。ちょっとすごい美味しそうじゃないですか。はい、玉ねぎ、まずもうバラバラになりそう。丸いの、かろうじてつながってる。待って、これラディッシュ。ラディッシュ、これはね、ちょっと面白いね。玉ねぎだけじゃないけど、玉ねぎいただきます。美味しそうだよね、玉ねぎ絶対美味しい。うん、うん。めちゃめちゃうめえ。玉ねぎがうまい。何、玉ねぎこれ、ね、甘い、綺麗。そしておでんの出汁を吸ったり、まあ、なんだろう、他の野菜の甘みかな。玉ねぎ本来の甘さもあるし、うん、複雑な味になってる。これ美味しいよ。複雑なの、すっごい柔らかい。まあ、とりあえずからしも用意しとこう。ラディッシュが、からしも用意しといて。一緒にいるよね。あれ、ほら、ちょっとからしつけて、軽くからしつけていただきます。まあ、後でね、出てくるでしょう。玉ねぎは飲み物だ。すごいトロトロ。聞いたことない。はい、次ラディッシュ。出てきた。さっきいたと思われるけど、葉っぱ付きじゃないやつをチョイス。葉っぱ、あれ、これ見て真っ白なんだけど、なんかね、いただきますよ。こういうお餅あるよね。ラディッシュいただきます。あ、これ、あ、これ、熱そう。熱そうよ。
うめえ。美味しいな。トロトロだ、トロトロ、大根よりもトロトロ。おでんのつゆが染み込んでもう爆発だよ、熱々。でほのかに香りっていうのかな、味っていうのかな、コクがあって、うん、めちゃめちゃ美味しい。これめちゃ、ね、ラディッシュは絶対おすすめ、ほんと美味しい。じゃあ葉っぱ付きもいこうか、いくよ。なんだっけ、こういうお菓子あるよね、和菓子で。うん、うん、葉っぱ付きの方が美味しい。いや、ラディッシュ絶対葉っぱ付きの方がいいわ、美味しい葉っぱ、うん、もう全てのってパーフェクトラディッシュ。これはもう絶対ニューカマーだよ、ニューカマー、うん、来たよ、ね、ルーキー、ね、はい。それではね、箸休めの魚肉ソーセージ、うん、これも美味しい。これはね、味大体想像できるから、もうからしつけちゃおう、うん、いただきます。本当に美味しそう。あ、ずっと熱そう、うん、うおー、これはんぺんの歯ごたえあるバージョンみたいな感じ。ふわふわの魚肉ソーセージで、中からジュワーって出汁が出てくる熱々の、なかなかいいんじゃない、魚肉ソーセージ、うん、悪くないよ。さあ、それでは今日のメインディッシュ、手羽先。いい、熱っ熱いわ。ロボだから、まあロボだから、ね、トロトロ。じゃいただきます。熱っ、はい、プリプリ。チョコは熱そうですよ、うん。いや、投げた。あれ、プリプリがすごい美味しいんだけど、うん、味薄い。あ、味薄い、味、ね、まあでも美味しいうちに入る。ただね、そんなに出汁を吸ってないかな、うん、まあ吸わないんだろう ね、まあ、薄味好きにはたまらないかもしれないレベル。鶏だからさ、からしをちょっとつけてね、スープにいっちゃったんだ。いただきます。あ、からしつけたら急におでんになった。おでん風になった。美味しい、いいね、やっぱり。はい、皆さん、それでは今日食べたやつを改めて紹介すると、玉ねぎ、ラディッシュ、魚肉ソーセージ、手羽先がニューウェーブおでん第2弾の具になりました。さあ、この子たちはニューウェーブおでんの具として認定されるかどうか。大成功。うまいよ、全部うまかったよこれ。ちなみに順位を上げると、この4種だと1位で美味しかったのがラディッシュ、おーラディッシュ、2位が玉ねぎ、同率ぐらいかな、玉ねぎとラディッシュは同率ぐらい、でもラディッシュがちょっと上、そして手羽先、魚肉ソーセージかな。で、今までの順位を整理すると、マルシンハンバーグ1位、2位しいたけ、3位ラディッシュ、4位玉ねぎ、5位手羽先、6位魚肉ソーセージ、7位マッシュルーム、8位厚切りベーコンだよ。さあ、この順位はどう次が変わるのかな、第3弾も楽しみだね。ということで、したいくんはね、開拓者としてフロンティアウィザメダさん、おでんの国へ。はい、皆さんぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。全然チャンネル登録されない。コメントも待ってるよ、全然コメントも入ってないしね。このようにチャンネル登録してみてくださいね。あと、謎のお姉さんの声の方がね、ライブ動画とかもやってますんで、ぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。したいくんでした。じゃあねー、バイバーイ。